4ヶ月ぶりに RG125 ガンマのエンジン始動してみた。疲れた。キャブのガソリン1回抜く。途方に暮れる。もう一回抜く。来た。アイドリングスクリューどこやった？かかったばい。めちゃくちゃ汗だく。かかってくれてありがとう。